どうも、陣内智則です。さあ、ついにみんなで新ネタ考えよう。ネタが完成しました。4月の8日ぐらいにですね、みんなで新ネタ考えようという企画で、まあ、僕が設定を出して、皆さんからボケを募集して、その皆さんから送ってもらったボケをね、僕がこう採用不採用ってしながら、みんなでこう一つのコントを作ろうという企画で、なんと今回完成いたしました。ちょっとね、コロナがあったんでね、劇場使えなかったりとか、いろいろもろもろね、できないことあったんですけども、タイトルはアンコール、グッズ販売で儲けようとするミュージシャンという、当初はね、みんなでネタ作ってね、みんなで滑ろうっていう企画やったんですけど、意外とじわる感じだったんですよね。とりあえず見てもらいましょう。これほんとね、ネタ人オリジナルですから。ここだけしかしないですから、この新ネタは。アンコール、グッズ販売で儲けようとするミュージシャンです。ご覧ください。やっと終わった。あー、帰ろう。アンコールあんの？あ、出てきた。すごい人気やねんな、こいつ。みなもとどうもありがとう。走り続けてきた陣内全国ツアーも、今日ここ東京でファイナルを迎えることができました。本当にありがとう。ファイナルか、今日は。本当盛り上がったよね。本当陣内全国ツアー、みんなのおかげで本当盛り上がったよね。あ、これ気になる。これね、今回ファイナルを記念して陣内タオル作っちゃいました。あ、グッズ、ね、いいでしょ。これね、欲しいっていう方ね、ロビーの方で1枚8000円で売ってます。いや、高っ。高いわ。ちょっとね、高いかなって思った方いると思うんだけど、ね、いや、高いやろ。これ今治のタオルなんだよね。いや、知らんわ。今治のタオル、すっごい吸うの。何や、吸うって。すっごい吸うんだよ、ね、吸うって何や。今治のタオル、でも8000円はもうタダみたいなもんだよね。いや、8000円やん。タダです。え、タダなん、ね、8000円だけどね。いや、8000円やねんか。そして気になっている方いると思います。ファイナルを記念して陣内 T シャツ作っちゃいました。あ、 T シャツだね。これね、バックプリントにはね、今回の全国ツアーの会場が刻まれてます。あ、それ嬉しいか。いいでしょう、陣内ライブツアー。これはね、皆さんの思い出になるかなと思いましたね。いや、物販っていうタイトルか。陣内 T シャツ作っちゃいました。いや、売る気満々やんけ、物販。あんなとこ行ったなとか、あの会場よかったなとか、徳島、阿波、皆さんがね、吉野川、香川、佐抜、鳴門、高松、四万十、土佐、四国ばっかりやないか。これはないからね。お遍路参りやもんね。陣内 T シャツ。今治多いわ。世界に一つしかないからね。タオル作ったやろ、ここで。八公園行っとるやないか。欲しい。欲しいよね。すごいね。この陣内 T シャツ、ロビーで、12000円で売ってます。高いて。いいよね。高いわ。でもね、陣内 T シャツと、この陣内タオル、セットで購入の方、19,800円です。200円しか安くなってないわ。もうタダだよね。いや、19,800円や。ね、買ってくださいね。ということで、めちゃくちゃやな。アンコールに答えて、聞いてください。怖いね、こいつ。今治のタオルです。何回言うの？またあんの、アンコール。もう帰りたい。出てきた。何持ってるんですか？なんか持ってる。ちょっと待ってよ。もう終わったって思ったからさ、楽屋でおかき食べてたよ。なんでおかき食うてんの？待ってよ、もう。なんでおかき食う？ありがとうね。おかき食べてたんだよ。食うな。あ、これ？陣内おかき。ファイナルを記念して作ったんだよ。こんなグッズ作る？ほんとね、止まんないの、これ。陣内おかき。陣内おかき？ね、ファイナルだから。陣内おかき。ちょっと待ってね。ちょっとおかき食べてるからね。おかきをグッズで作るか、普通。あ、陣内エナジー。むちゃくちゃやない、こいつ。すっごく合うんだよね。陣内おかきと陣内エナジー。これね、水分なの。何やそれ。すっごい水分なの。水分って何や。絶対飲んだ方がいいよ。水分だから。こんなミュージシャン見たことないぞ。ファイナルをね、記念してね、陣内エナジー。何作ってるの？これね、陣内おかきとね、陣内エナジーセットでね、ロビーの方で、2000円で売ってます。いや、まあまあ高いな。2000円すんのかよ、ね。よかったら買ってくださいね。買うか、こんなもん。あ、T シャツとタオル買った人はね、
ただでいいよ。いや、どんだけ買ってほしい。買ってないでしょ、2000円ね。うん。いや、エナジーなんだよね。水分だから。いや、水分だから。じゃあちょっとね、アンコールに答えてね。ちょっと、あれ。え？ちょっと待って。マイクスタンドのさ、ネジがゆるゆるなんだけどさ、ゆるゆる。ドライバー持ってきて。ちゃんとせえ。ねえ。ドライバー。ちゃんとせえ。プラスドライバー持ってきて。プラスドライバー。ちょっと待って。こんなところに、陣内ドライバーが。いや、何作ってんの？ねえ。陣内ドライバー。何や、陣内ドライバー。ファイナルだから。これね、どんなトラブルでもね、修理できちゃう陣内ドライバー。ロビーの方で、200円で売ってます。安っ。買おうかな。買うか。ね、買ってね。陣内ドライバー。買いかけたわ、陣内ドライバー。ということで、聞いてください。水分。うん、どんな音やねん。いや、まだあんの、アンコール。帰りたいわ。出てきた。なんで人気やんねん、こいつ。本当にありがとうね。本当にみんなの声援が僕の支えになってます。僕の好きな言葉で、One for all, all for one。一人はみんなのために、みんなは一人のために、この言葉が好きなんだよね。だからみんなにこの言葉を送ります。陣内 for all。all for 陣内。何やそれ、パクっとるやないか。陣内はみんなのため。いや、みんなって何？みんなは陣内のため。いや、みんなって何なの？こんな素敵な言葉が毎日書いてある陣内日めくりカレンダー売ってます。いや、これも売るんかい。いや、1日100円もする。高っ、高っ、こんな。ほんとね。Everybody, today.Thank you. どうした君。Me は、Me は Every very happy. 毎日幸せ。 Everybody が、みんながいるから。いるからって何や。 Me は Really very very happy. 何やこいつ。どうして僕がこんなに英語を喋れるかって。喋れてるか。それはね、陣内英会話を始めてからさ。こいつすごいな。メンタルどうなってんの。30万で陣内英会話売ろうとしてるの。買うかこんな。ほんとね、この陣内英会話を始めたらね、エブリバディもね、ミーみたいにね、ベリベリトーク、キャンできるから。いや、キャンできるから言うてる。ね。陣内英会話買ってね。いや、買うか、こんなん。では、アンコール、聞いてください。買ってください。いや、もう言うてもうてるやん。いや、もう、もう帰りたい。次何？みんなアンコールありがとう。え？元気ないな。あれ？もしかしてみんなも自家？外にはさっと濡れて、中にも注入できるんだ。お尻の悩みに G9。 いや、もうボラギノールやんこれ。傷には G9 軟膏も。いや、もうただの CM なってる。あー、もうあかん。もう俺帰ろう。本当にありがとう。これが本当に最後になりました。この全国ツアー物販、ここ東京でファイナルを迎えられたこと、本当に嬉しく思います。みんな本当ありがとうね。いっぱい来てくれて、ムッチさんありがとうね。いろいろとコメントいっぱいくれてね。アイさんもいつも服ありがとうね。ね、本当あり、関係者席に桑畑オーラがいる。どうしてだよ、桑畑オーラがいる。呼んでないのに。今まで陣内として東京の人と思われて、陣内としてやってきたのに、桑畑オーラがおったら、もうそこは大阪や、恵比寿、六本木、関係あるかボケ。桑畑オーラがおったらそこはもう大阪やないか。くそ、六本木ヒルズ、恵比寿ガーデン、やかましやボケ。桑畑オーラがおったらそこはもう大阪やないか。くそ、せっかく東京の人と思われてやってきたのに、中目黒、札の寿司、関係あるか。桑畑オーラがおったらそこは大阪やないか。そこはもう茶屋町やないか。そこはもう
ナンバーグランド花月やないか。ということで無事ネタ完成しました。改めて採用させていただいた皆さん発表しましょうか。まずね、陣内に突っ込んでほしいと、今回は僕が出ることなく声でちょっとボソッと突っ込むパターンにしたんですけど、これをアドバイスくれたのはですね、お猿さんはじめ、これたくさんの方が陣内に陣内さんが突っ込んでほしいということでやってみました。そして陣内ドライバーね、これはカツ丼さん、そして、G9 はですね、これも多かったよね、ヤマゴンさんはじめ多数の皆さんありがとうございます。そして陣内南光、これもね多かったんだよね。これは丸まろみさんはじめ皆さん、あとね名言日めくりカレンダーね、これはイーヨーさんとか、これも多かったんだよね。そして G9 英会話ね、これはね上田さんからのボケを採用していただきました。中間発表でね、いろいろボケ採用って言ってた人の、まあ、今回ちょっとね採用できなかったこともあるんですけども、あとムッチさんね、ムッチさん最後ね入れました。もうムッチさんっていう方がね60個ぐらいボケ送ってくれたんですよ。全部不採用やったんで、そのなんかハートがね僕が気に入ったんでね、ムッチさん名前使わせていただきました。あとアイさんね、フックありがとうございます。いつもこれどうしましょう、グッズ作ったんですよね、欲しい。陣内タオルとか陣内 T シャツとかね、もしほんまに欲しいっていう人が1万人ぐらいおったらやりましょう。そうですね、まあまあ人が集まったら売りましょう。もし1万人 T シャツ欲しいとか陣内タオル欲しいとか陣内ドライバー欲しいとか集まったら考えます。ちゃんと売れるような仕組みをね作りますから、一応デザインはできてるんでね。ということでこれいいですね。そうですね、パート2いきましょうか。パート2できそうですね。ね、次回またどっかでみんなで新ネタ考えをやりましょう。ということでアンコール無事出来上がりました。どうもありがとうございました。